こんにちは、トランペッターの小野と申します。本日、お話ししようかなと思うことはですね、少々過激な内容となっております。でそれは何かというとですね、バジングの必要性の話でございます。でですね、今から、お話しすることはですね、僕が、海外の経験だったりとか、僕の知り合いだったりとか、それこそまあ上手なプレイヤーが実はこうしているんじゃないかなとかってとか聞いたりとかした話をいろいろ交えた中で僕が考えついたというか、まあもしかしたらまあ来年になったら言うことが変わっているかもしれないですけど、まあある程度僕はこうなんじゃないかなって、80% ぐらい踏み込んでるようなお話、8割ぐらいはこうかなって思ってることをお話しできたらなと思います。で、そのバジングについてなんですけれども、結構僕の、小さい頃といいますかね、の時はバジングをたくさんするんだよとかって言って学んだりとか、なんかプーッとかってよくやったりとかしたんですけれども、まあ現にいろんなプロの方でも、まあ、バージングの必要性について、言ってる方もいらっしゃると思うんですね。でなんですけど、僕は正直、バージングって、ある一定のバージングすることによって楽器がいい音が鳴るかどうかということについては少々疑問があります。だから目的意識がどこなのかっていうことについて、分かっていないとバジングって不要なんじゃないかなと思っております。でですね、それは何でかというとですね、僕たちがこう例えば声だったりとか、まあ音を鳴らすことに関しては基本的には空気を、流すということにおいて、そこで震わしにかかってるわけじゃなくて勝手に震えてるという状態っていうのが、振動の大元なのではないかなと思います。例えば、僕がよく言う例えばなんかこう立て付けの悪い昭和だったり大正のなんかこう家とかだったら、ちょっと風が吹いたらガタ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 って戸が揺れたりすると思うんですね。であれっていうのは風が吹いて、でそれで揺れると、で音が生じるっていうようなイメージ。例えばワインだったらチーンって言ってると思うんですけど、中に空気があるということですね。そのコップの中に並々もし水を注いだとしたら振動は生まれないはずです。カチッて言うはずです。だけどそのコップの中に水が、まあ、ワインが入っていないとチーンって言うと思います。まあその叩き方にもよるとは思うんですけれども、まあなので僕が大切なことっていうのは、そのエアーを流すことが一番大切で、そこに付随して、まあ、バジングというか震えが生じているっていう、両方とも震えているのは確かにそうなんですけれども、そのバジングっていうと震わしにかかろうとしているっていう、状態であると思うんですね。なのでそこはすごく僕はその無駄にバジングするっていうのはすごく危険なんじゃないかなと思います。なぜなら、例えばでやるとここが頂点になってしまいますね、音の振動の頂点で。そうするとじゃあ、まあ、マウスピースはここついてるからここ頂点でいいやんっていうかもしれないですけど、マウスピースって大体これぐらいありますよね。こうやって持つんでここぐらいあったら、ここが頂点なのに実はここなんですよね。ではなく、さらにもっと楽器って巻いてあるからもっと先なのに、ここを全部頂点にしてしまったらプッってやったら音がすごく窮屈になると思います。どうでしょうか、皆さんここをやったことはありますかね。ちゃんとこれを、もう一度自分の中で熟考して考える、その疑問点っていうところを皆さん持ってやったことあるかなって思うと、僕はちょっと皆さん少ないかなと思います。なんだけどその、まあ、バジングによって例えばこう口を震わすブッブッブッ、なんだろう、このそのバジングがすごく緩んでいたりとか、息を流す意味での震わしになっていたら、それは僕はまあ意義があるバジングかなと思うんですけれども、そのバジングによってそのいい音を出そうみたいな感じで言うと、僕はどっちかというと空気を普通にフッフッフッって出す、で結構
あの僕が習ってたあのイングリッド・ジェンセンとかはなんか「イルル」なんかこうエアーの「イルル」みたいな感じで鳴らすとあの力が抜けていいよっていうような、話もしてました。なので僕はそれにすごくあの賛同できるんですね。なので、僕は、大切なことっていうのはバジングをして、プッって響かす、震わしにかかる状態を作るんではなくて、その空気を使ってやる意味においてはバジングは、空気を送り出すようなバジングをすることは意味があると思いますけど、直結楽器でいい音が鳴るかっていうとバジングのプッでは、めちゃくちゃ窮屈な音になるんで、ぜひ皆さんこれやってみてください。なのでそういう意味では、僕は無駄かなと思います。まあいろいろね、いろんな解釈があると思うんで、先生によっていろんな解釈があるんで、まあ先生、他の僕以外の例えば先生にこう習ってる方だったら、例えばその意義があってやってはることもあると思うので、まあ意味がないんですよっていうんじゃなくて、一回話聞いてみてください。それで自分で取捨選択したらいいと思うんですね。だから僕の話も取捨選択して聞いてくださいっていうような感じで、ちょっと過激な内容になったんですけれども、まずは空気を普通に楽器に通すということをまず初心者の方とかはしてみてください。そうすると勝手に楽器はなってきますという感じですね。なので、それを守ってもらえれば、かなりいい音が鳴るに違いないと僕は踏んでおりますので、ぜひやってもらえるとなと思います。でいいね、高評価、してもらわないと僕のその再生が回らないみたいらしいんです。まあ少しでもあのまあしょうもないけど、まあちょっと頑張ってるしいいねってしてくれるんだったら、すごく僕はあの感謝しております。画面の向こう側から、非常に感謝しているので、ってな感じで、ノートもやってますので、ぜひそちらでも、フレーズだったりとか、吹き方だったりとか、いろんな譜面とかも出しておりますので、まあ、いいなと思ってくださったら、ぜひご購入などしていただければなと思います。それでは、暑い夏ですけれども、皆様は熱中症対策として梅干しをたくさん食べることと、塩分ですねと水で、コーヒーとか、僕は好きなんですけど、よく飲むんですけど、コーヒーとか、麦茶とか、まあ、麦茶はいいんかな、なんかお茶とか、 なんか利尿作用の出るようなビールとかのものはあんまり水分としてあんまり役立たないので、ぜひ水をたくさん飲んでみてくださいっていうね、まあ体あってこそのトランペットだと僕は思っておりますので、まあ、めちゃくちゃ関係ないんですけど、皆様健康にね、大切にして、トランペットを続けていってもらえればなと思いますので、ぜひよろしくお願いいたします。